どうもタブヤンです。今回はファミコンソフトテトリスフラッシュやってみたいと思います。このゲームね、テトリスに似ているんですけども、任天堂さんの同じね作品ではあるんですが、ルールが全然違うんですよね。この色を、3つ以上揃えるっていうのがこのねテトリスフラッシュのルールでございます。このね、あ、クリアですね。ラウンド1、説明終わらずクリア。ラウンド2で、あの黒チョボがありますよね、この、この下の今一つ緑が黒チョボ消えましたね。この黒チョボを全部消すのがクリアの条件なのかな。はい、なので横一列全部揃えるテトリスとは全然違います。どうすればいいのかな、この赤いの OK、 これで全部チョボをね OK、 黄色をチョボ消しました。どうしよう、これ端っこに邪魔なやつはのけとくか。これはどうしようかな、悩ましいですな。赤チョボを消す、 OK。 黄色を消す、これでクリアかな、 OK。 ラウンド2クリア、どんどん行こう。あ、チョボが多いな。チョボが多いな。赤いのをちょっと2発ドーン、黄色、あーちょっとダメか、ちょっとミスったか。黄色こうだね、なんか光ってるのがあるんだけど、あ、光ってるのを倒すなんだろう、連鎖して壊せるのかな。じゃあこの赤いのを連鎖したいけど無理か、ややこしいブロックありますね。テトリスの時よりなんか増えてるよね、ブロック数が、ブロックの種類がね。なんだこのややこしいの。あ、こうか、あー足りない、足りないぞ。どうするこれ。なんか連鎖した、いいねいいね。今よかったね、赤いの、よし、これで赤落とせる、 OK。 あと緑だけだけど結構むずいねこれ、埋まってしまってるから。黄色でまず置くとして、次赤、なんとも地味なゲームかもしれませんね。微妙に地味だよね、赤。あー落ちない、マジか。やめて、あー黄色、あーしまった、これもう無理だね。もう無理じゃないこれ、冷静に一度の操作ミスが。黄色、次黄色ね、黄色くれ、よし、この縦だけ見てたらいいんだよね、こうだ、よし、次赤、赤赤赤きた、よし、緑が見えたぞ、緑がやっと見えました。緑2連ちゃん来たらもう終わりなんだけど、意外に来ないなあ。緑来た、これで落としてる、落ちていくんじゃない、あ、落ちていかないの、その辺のルールがよくわからない。なぜ今落ちていかなかった、なんでなんだろう、その辺がわからん、その辺が解けないと。ルールがわからないとやばいなこれ。あ、来た、これで終わりでしょ。いやー苦戦しました。ラウンド3、ラウンド4、
これ最初が肝心ってことあるよね。かなりあるよね。こう横でもいいんだよね。横に揃えてもいいんだよな。わあ、これいらないな、このブロック。邪魔邪魔邪魔。うわあ、邪魔だこれ。光ってるやつをやっつければいいんでしょ。こうか。あ、これを落ちていくんだ。その辺がわからんわ。あと赤だけですよ。これ早いね、さっきより。さっきより早いよ。あー、ちょっとやめとこうか。赤？微妙だね。チャンスがあれば。こうか。こう向け。いいね、横向けっていう作戦。全然関係ないとこばっかりやってもしょうがないんだけどな。全然関係ないとこやってる。ああ、操作ミス。ちょっと赤が全然いいとこ来てくれないんだよね。これもちょっとなんかな、なんだかな。ドバッと赤来てくれないかな。もう行くか、これ。光ってるとこ難しいよね。無理だね。上からやっていこう。よし、これで1個破壊。あと2発赤が来て、なかなか、あ、チャンスですね。次のブロック、これをこうか。これであと1つ赤。あー、微妙な赤。あ、これ落とせば、ちょっと待って、こうだ。落ちる？落ちるね。落ちるときと落ちないときのルールが分かってないな。まだまだいけそうですね、初見プレイで。テトリスフラッシュ。マイルドフラッシュではないですよ。パクってますけどね。テトリスフラッシュ。テトリスフラッシュ。これ落としとこうか。黄色。おー、なんかいいね。なんだかいいよ。この線が入ってるのがなんか関係あるんでしょうね。すごい分かりづらいけど。あ、なんか埋まっちゃった。緑が埋まっちゃってる。あーっと、黄色、赤ここに乗せて。よし。これは難しいな。でもまだ考える時間、余裕があるもんね。これ黄色から落としていこうか。あー、なんかか、あー、迷ってしまったぞ。緑、あー、微妙だ。失敗してもなんかチャンスがあるっていう感じですかね、このゲームね。もう一回リベンジができるみたいな。あ、落ちないの、あそこ。落ちないんだ。黄色落として、赤落として、あ、落ちないんだそこ。それがわからんわ。緑来い、緑。よし、来た、緑来た。一個ずつやっていこう。お、赤チャンスですね、赤チャンス。よーし、オッケー、オッケー。あー、緑が残ってるのか。どうやったら埋まる。黄色、オッケー。次赤。よし、これで裸になったぞ。裸状態。裸状態で緑が2発くればもう勝ちなんだけど。緑ちゃん、またですか。
緑、あーこれ無理だな、やめた方がいいな。緑ちゃんもったいぶるじゃないか。緑ちゃん赤2発は来たけどな。あ、緑来た、2発来た、ドーン、クリア。いや、まだノーミスですよ、ラウンド5。あ、緑ちゃん来た、緑ちゃん、ここ落ちるかな。マイルドフラッシュじゃないテトリスフラッシュ。あ、変なとこした、変なとこやっちまったな、これ。どうだこれ、緑、あーなんか違う、あ、いいか、あ、これ動かせるんだ、その後の。へー、一回落として終わりじゃないんだね。あー、しまった、危ない。このね、おーし、全然クリアと関係ないとこやってる。よし、赤を裸にして、赤、いけいけ、よし、いいね、赤、ここもさっきみたいに、いけいけ、よし、あー落ちないの、そこなんで、その理由がわからんぞ、理由がわからん。あー、フラッシュのとこ埋めちゃったよ。何これ、とりあえず埋めとこうか。なんかやりか、やりようあるかこれ。全然関係ないとこさっきからやってるんだよね。よし、赤来た、これ横からね、横から消す。よし、ブロック1個消したぞ。おお、結構落ちたぞ。なぜあれ空中に浮いてるのかが理由がわからないんだよね。あ、あ、あ、無理か黄色無理やりやろうと思ったけど無理だった。わからんわからん。したらいいんだこれ、黄色差し込む、反対か、黄色として、緑、緑落としてはいいけどまた埋まっちゃったよ。赤、惜しい、次赤が来たら、赤が来たら、あー、これどうなんだ、落ちるのか落ちないのかわからないんだよね、このブロックが。なんか線が入ってるやつは落ちないのかな。あ、これいけそうでいけないなこれどうしよう、こっち埋めとこうか。なんか昔のテトリス風にプレイしてもクリアはできないんだよね。この赤落とせるかな、落とせるね、よし、落としたぞー。なんかやばくなってきたね、でもなんかやばくなってきたな。黄色2発、あー、これ惜しいな、逆だったらな。あー、なんだ、とりあえず黄色で挽回して、緑、いや、もうやばいねこれ。緑、誰か知恵を貸してくれお、なんか変なとこ落ちたぞ、変なとこ落ちた。おー、これ横向け黄色、頭使うね、当たり前だけどほりゃ、ここ埋めちゃって、うわー、埋めない方がよかったか。赤、よし、黄色、黄色チャンス、おお、やったやったやった、いいね、黄色チャンス、あー、クリア、やったー
なんとかクリアできました。ラウンド6。さあどこまでいくか。ラウンド7。本気でいきますよ。あら、もう早くもなんかやばい雰囲気してる。こっち側は埋めないと。あーどうだ、とりあえず長い棒差し込んどけみたいな。もうなんか疲れてきた、思考力が甘いもの食べたいなチョコレートとか。ちょっと今昼飯時なんでね、カツ丼でも食いに行かないと。やばいなこれ、全然進んでねえ。よし突破口で、おおいいね連発。あ違った、3つ合わせないと意味ないじゃん。なんかテトリス棒みたいなの来るけど、色がね4色同じの来てくれたらいいのにな、たまに。あこれきっちりハマったけど、全然ハマっただけ昔のテトリス感出してるこれ昔のテトリス感出しても全然ね無理なんだよね。ほら昔のテトリス感でいきましょうかこれあー色のこと全然考えてないしはめちゃって、ほら全然ダメでしょ昔のテトリス感出すとあーちょっとミスった、やばいやばいぞ。あこんなん来るんだね、ほら赤いやつ面白い。おおいやブシューって言ったね。何なの、6個飛ばしすると、あ今のいけないの下に、マジかよ。いや6個飛ばしすごかったね。おおいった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 、ほとんど運ですよ運でいけてる。ここ落としてよし。これ落ちないの下に、きついなー。こっからルールが知りたいな説明書持ってないんだよね、誰か持ってないかな。あ1個ずれた、緑緑。あーしまったか。あこれちょっと1個違う、緑入れたい。よしこれ4つ揃った。だから 何って感じだねあーこれ黄色を壊して、まずあーっとよっしゃできた。せっかくフラッシュで光ってんのに一番下に埋まってるじゃん、むついな。地道に破壊していくしかないのか。あーダメか。これ先が長いな、爽快感がないねこれこれはもう土木工事の作業やんこれ何これ、工事現場の人毎日大変ですよもう。あ落ちないんだ、なんか線が入ってると落ちないのかもしれないね。なんか繋がってる感のね、繋がってないやつはあのフリーのやつっていうの、それは落ちていくみたいな感じなのかな多分ね、予想では。さあここの緑のとこ、あー開けたい、ここよし開けた、いらんブロックは端っこに、いらんブロックばっかり来る。黄色で開けようか、黄色開けて、これチャンス、これチャンス。
あ、落ちないやつか。あー、落ちないブロック。あー、しまった。致命的。もう心が折れた。くわー、心が折れる。諦めるな。ここで。諦めるな。あー、やばい、もうダメだ。うわー、最後心が折れたね、これ。あー、ダメだ。ということで、ラウンド7が私の実力でした。このゲームね、他にもモードがありまして、1993年任天堂さんの作品、コンピューターとの対戦もあるので、これやってみましょう。イージー、ノーマル、ハード。まあもうハードでしょう、もう慣れましたからね。スピード、ハイでいいんじゃないかな。ラウンド、あー、5ぐらいでいいかな。いや、もう10ぐらいでいいんじゃない。音楽3種類あるんだね。ミュージック C でいきましょう。さあ、一瞬で終わるかもしれないよ。いくぞ。あー、ミスった、いきなりミスった。あ、違う違う。なんや、ピポピポって言ったぞ。あ、なんかスピード上がってる。あ、一個なんか落とされてる。テドリスフラッシュしたいな。あ、落ちないんだ、これ。落ちない系だったんだ。あ、落ちないの。あー、負ける、これは負ける。よしよしよし、なんか落ちてたぞ、落ちてたぞ。なんか落としてきた。あー、落としてきた。ピュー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 言ってるじゃん。赤。あー、ダメだ、やばい。何これ、負けた。強いね。ちょっとレベル下げようか。あ、もう一回リベンジ、オッケー。もう一回行こう。あー、いきなりミスした。あ、もうダメだ。2回のブロックでもう挫折しそう。よし、なんか言ってるよ、またピュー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 。黄色、地味に地味に突破していこう。プップププププ言ってるやん。赤赤赤。あ、落ちない系か。落ちない系やだな。お、いいぞ。なんかいいの来たぞ。あ、いらんとこで止まった。今のは致命的だ。何あの赤いブロックになってるやん。あーあーああ、まあもうダメだ。向こうは順調だな。頑張れ、最後頑張れ。ああ、ということで2連敗しました。以上、テトリスフラッシュでした。次の単発実況でまたお会いしましょう。明日もお待ちしております。さよなら。